新年明けましておめでとうございます。毎週水曜深夜にお届けするラモナキラジオ、ネームレスラジオ、略してネムラジ。この番組は未来のラジオパーソナリティがお届けする何でもありの1時間番組として、去年の10月からスタートしました。そして25時からの30分間はネムラジ第1部をお届けしているんですが、この1月からパーソナリティを務めるのは私、キュンキュンの山岡ゆかです。ネームレスラジオ、ネームレスラジオ、ネムラジパート1。改めまして、初代パーソナリティ復刻パラノイアの楓さんからバトンを受け継いで、今日からの3ヶ月間ネムラジ第1部を担当します、キュンキュンの山岡ゆかです。ネムラジ、2019年始まったばっかりということで、そのね、始まりのスタートのこのネムラジを私がパーソナリティ務めさせていただけるなんて本当に本当に嬉しいです。マネージャー NG ギリギリのマシンガントークで皆さんとね、一緒に楽しい時間を過ごせたらなと思いますので、3ヶ月間になりますが、次で3月までよろしくお願いします。さて、初めての方も多いと思いますので、今日は私、山岡ゆかについて皆さんにたくさん知ってもらう30分にしたいと思います。さあ、ネムラジではあなたからのメッセージをいつでもお待ちしていますよ。メールアドレスはstar@fmfukuoka.jp、 star@fmfukuoka.jp です。さらにツイッターのリプライ、ダイレクトメッセージでもメッセージを受け付けています。アカウント名はstar_fmfukuoka、 star_fmfukuoka です。ぜひチェックしてくださいね。またネムラジについてツイッターでつぶやく際は、ハッシュタグネムラジをつけてツイートしてください。みんなからのツイートも待っているよ。では2019年始まったということで、キュンキュンの曲ですね、たくさん28曲ほど持ち歌あるんですけれども、その中から未来へ走り出す、ネムラジからみんなの夢や希望を乗せて一緒に走り出しましょうということで、キュンキュンのエストレージャー1曲目聴いていただきたいと思います。
ラジオ。ネームレスラジオ。ネムラジ。パート1。名もなきラジオ、ネムラジ第1部。キュンキュン山奥ゆかがお送りしております。さあ、今日は皆さんに私のことをたくさん知ってもらおうということで、こんなコーナーをお送りしたいと思います。題して、山岡ゆかの、これであなたもゆかにキュンキュン。はい、ということで、みんなにね、キュンキュンしてもらいたいんですけれども、今日は私、山岡ゆかの、あれやこれや、あれこれについてたくさん知っていただいて、皆さんにキュンキュンしていただきたいと思っております。さて、いろいろお話しする前に、まずはみんなにね、なんて呼んでもらいたいかなんだよね。でも結構今ですね、アイドル活動で今5年目になるんですけど、ゆかちゅんっていうね、あのあだ名でいつもみんなに呼んでいただいてるので、このね、眠らじでもリスナーさんの皆さんにゆかちゅんで呼んでいただけたらなと思います。お気軽にゆかちゅんって呼んでくださいね。ゆかちゅん。さあ、それではさあ、それでは、基本的なプロフィールからご紹介させていただきますね。まずですね、私生年月日1990年の1月7日生まれ。もうすぐだよ誕生日、自分で言うのもあれだけどあと5日後お祝い待ってるよ。そして血液型は大雑把な O 型になります。そして出身地なんですけれども、出身地は熊本県出身です。まあね、他にも好きな食べ物だったりとか、嫌いな食べ物もね言いたいなと思うんですけど、好きな食べ物はあの激辛料理、もうこれオールシーズンいけます。激辛は暑い夏でも寒い冬でも激辛大好きですね。そして嫌いな食べ物、まあ、セロリ、そしてタラの芽、あの山菜の王様って言われてるみたいですね。タラの芽、よくおばあちゃん家が阿蘇なんですけれども、阿蘇の高森ってところなんですけど、そこのおばあちゃん家に行くと大体出てくるのがタラの芽の天ぷらなんですよね。それが嫌いです。あとパクチー女子にはなれませんということで、パクチーも嫌い、結構嫌いなものの方が多いかも。あとね、分厚い人参、分厚く切られている人参さんはあんまり好きじゃないですね。子供買ってねまああの激辛料理もね好きだったりたくさん、あ、お肉も好きだ、もうあれやこれはあるんですけれどもね。好きな音楽はですね、あの彩香さんだったりとか、キロロさん、そして HY さんだったりね、よく聞きます。もうザ・アーティストさんと言われる方たち、女性アーティストさんが好きですね。そしてカラオケに、まあよく一人でもカラオケ行ったりするんですけど、一人カラオケだとね、大体あの練習がてら何でも、まあどっちでもいける、ガチでもいけるし、こうみんなで盛り上がりでもいけるような感じの曲を 1,2 曲歌いまして、準備運動をした後に、もう彩香さん大好きなね、彩香さんだったりキロロさんを歌いつつ、もう最後にはあの本当にもう大好きな大好きな、もうアイドルをね目指すきっかけとなったモーニング娘さん、モーニング娘さんのメドレーで、あの一人でワンマンライブやっています休日はですね、そうだな、最近結構ね、まあ年末年始とね、2018年から19年にかけて結構お仕事もいただいてバタバタしていたので、お休みの日ってなると結構チーンと何もしない、家で過ごす時間の方が多いかな。もうゆっくり朝のアラームも関係なく寝れるのが今一番幸せかもしれないですね。まあそんなね、ずっと寝てたりとかもするんですけれども、最近ね、まあその幸せもあるんですけど悩みもあって、こう寒くなってきて、だんだんね、私もいい年になってきますいい年になってくるんですけれどもね、次の誕生日でね29歳になりますよ。29歳になってくると、こうだんだんね、手の潤いがなくなってくると言いますか、で料理とかも好きなのでよく自炊とかをやるんですけど、その料理とかね、お皿洗ったりする洗剤で結構荒れちゃったりするんですよね、手を。なのでね、結構手がカサカサしてるのか悩みで、なのでぜひリスナーの皆さん、おすすめのいいハンドクリーム教えてくださいメールでね、メールやツイッターのダイレクトメッセージなどなどお待ちしております結構いろいろ試したけど、なかなかねオロナインでも効かなくなってきちゃって、もうこれはそろそろやばいなって思うこの頃なんですが、あとですね、
最近ハマっていることがありまして、ハマっていることというかこう習慣になっているんですけれども、一昨年になるのかな、2017年の時に夏にですね、あの NBA さんってところでタイアップさせていただいて、ダイエット企画を2ヶ月間ねさせていただいたんですね。その時に結構ブートキャンプ式の、トレーニングでして、だいたいね曲で言うと3曲分15分を1セットっていう形で筋トレをやらせていただきながら、あの朝ね4時5時に起きて6時にはもうトレーニング開始という生活を送って、その習慣からずっと結構お家でも負荷が欲しくなると言いますか、ライブとかのイベント前とかも歌う前にやっぱり腹筋鍛えとかなきゃって思ったら、もう即座にそこが控え室だろうが他のアイドルさんが いるだろうがもう関係なくそこで筋トレを始めちゃう、そんなゆかちんでございます。まあね、今日結構いろいろ喋りすぎちゃってこれ尺足りるかなってくらいなんですけれどもねバッチリバッチリですかね。なのでね、皆さんもこれでねたくさんね知っていただけましたでしょうか。でね、最後にまあね、今キュンキュンとして5年目になってアイドル活動をねさせていただいてるんですけれども、そのキュンキュン、まあアイドルにねなろうと思ったきっかけなんですけれども、まあアイドルになろうと思ったきっかけというか、まずは憧れから入りまして、小学生の頃にね、皆さんもアイドル好きなアイドルさんいたんじゃないかなって思いますけれども、私はもう断然モーニング娘さん時代でして、モーニング娘さんが大好きで、小学校の頃に初めて、行ったモーニング娘さん、初めて行った、コンサートがモーニング娘さんのコンサートだったんですけれども、熊本のねグリーンランドに野外ライブで来らして来なさってなんていうのねそこでライブがあったんですけれどもそちらの方でね初めて行ったのに、またさらにね感激を受けて、でオーディションをモーニング娘さんに入りたいって思い始めて、中学生からのその応募資格だったので、まだその時に小学校5年生とか6年生ぐらいだったかな、まだ応募ができないってことで中学生まで待って、でも一時そのオーディションが書類だけじゃなく、カメラビデオカメラオーディションっていうのが映像も込みでカラオケで歌う映像を送ってくださいってことだったんですけれども、私の山岡家にはですねそのビデオカメラすらもなくって、でお父さんお母さんにすごいお願いしてお願いしてビデオカメラを買って、そしてカラオケ屋さんに行って撮って、初めて応募したのがモーニング娘さんのオーディションで、まあ書類で落ちましたけどね結構いろいろ工夫したんだけどな、書類の文字を赤文字にしてみたりとか、ちょっとインパクトつけるためにやってみたんですけど、そこでモーニング娘さん落ちて、でも他にもねたくさん本当にオーディション受けてきて、それこそ HKT さんも受けましたし、あとはまあ東京で活動できるように東京のその事務所だったりとか、あと福岡だったりとかで、23歳の時にもうこれがラストチャンスにしようかなということで、福岡だったりとか東京でねまた同じくタレント、そしてもしくはアイドルという形でジャンルでオーディションを受けた時にキュンキュンにやっと拾っていただいてもう本当にね諦めずに続けて、そして今ねキュンキュンとして活動ができてよかったなって思っております。まあね、そんなこう皆さんにこのラジオでそういう話をしつつ初心に帰っているわけなんですけれども、まあアイドルになろうと思ったきっかけモーニング娘さんということで、そのモーニング娘さんの初めて受けたオーディションの際に歌った曲をですね、続いて2曲目皆さんに聴いていただこうかなと思います。それでは聴いてください、モーニング娘。 Do it now。
ジオ。ネームレスラジオ。ネムラジ。パート1。名もなきラジオ、ネムラジ第1部。キュンキュン山岡いかがお送りしております。さて、今日お送りしているのは、山岡ゆかのこれであなたもゆかにキュンキュン。ということで今日は私山岡ゆかについてまだまだお話ししていきたいと思いますよ。さあここでなんと私の手元にディレクターからの挑戦状が届いております。なんだろう、早速読んでみますね。山岡ゆかさん、ネムラジ第1部パーソナリティ就任おめでとうございます。ありがとうございます。今日はゆかちんの魅力を皆さんにお届けする回ということで、ゆかちんについて気になることがありますので聞いていきたいと思います。はい、わかりました。まずは激辛が好きということですが、今まで食べてきた激辛料理の中で最も辛かったものベスト3を教えてください。あー、確かに結構いろいろ食べてきて、でも私辛いものは自分で調整して辛くしていくのがな醍醐味好きなんですよね。なんですけどやっぱりこう激辛ね大好きということで、友達だったりとかメンバーのね長尾かな子ちゃんともよく激辛同盟として行くんですけれども、まあねたくさん食べてきた中でベスト3発表していきたいと思います。でれれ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 、第3位、デスソース。これちょっとね料理とは別になるかもしれないんですけど、よくあのチリソースとかタバスコとかの仲間だと思うんですけど、デスソースはドクロマークの瓶があるんですよね。それがもうねかけたもんなら痛い痛い、もう口の中がこう辛いっていうものよりかはすごい痛いっていう口になってしまって、なんかねあれはちょっとダメだね。続いて辛いもの第2位、広島の遠征に行った時に食べた爆弾屋っていうお店のつけ麺があるんですけど、そこのつけ麺のそのつけるタレが辛さが選べて、そこがマックス100ぐらいまでいけるんですよ。100ぐらいまでいけるんですけど、辛いものが大好きということで60から行ったんですよね。60からでも実は80からまで行ったことがあって、普通だと2辛、いやでも普通が多分2辛ぐらいで、もともとちょっとピリ辛のところで、それを80からマックス80からで食べたことあるんですけど、それね結構ねメンバーも一緒に行って遠征で行って食べたので、メンバーも一緒に行って食べたんですけど、結構あれね涙を抑えるの苦労した。結構やっぱ痛くて辛くて涙が出るぐらいなんですけど、結構メンバーの前では辛いの大好きって言ってるもんだから、それをすごい抑えて抑えて全然辛くない、美味しい、食べれるって完食するっていうのが変な負けず嫌い。ねえ、これもねすごい爆弾屋のつけ麺、ぜひ食べてみてください。辛いですよ。そして第1位は福岡天神大名の方にありますトマトラーメンと辛麺333っていうお店なんですけれども、ここねトマトラーメンもすごく美味しいんですけど、そこにある辛麺がすごく辛くて、そこの辛麺を食べきったらもう一個上に行ける辛さの、めっちゃね何だったっけ、死神だったかな名前、なんかそれ本当に怖い名前の辛麺があるんですけど、それを食べたんです、一個クリアして。そしたらねそれはちょっとさすがに全部食べきれなくって、なんだろう、痛いのと熱いのとでもヒーヒーしながら食べてスープまで飲み干しきれなかったですね。なんかこう今までね食べてきた中でやっぱ一番辛いって感じたのは、さっきね今言ったトマトラーメンと辛麺の
辛麺でしたね。まだまだ届いてる。続いて芦田愛菜ちゃんのモノマネをする八代優さんのモノマネが得意だと、すごい古いねこれ、得意だと情報を入手しましたが、今でもその腕は落ちていませんか？ぜひ披露してくださいってこれすごい、相当掘ってくださってますねディレクターさんありがとうございます。結構前に言ってて、きっとねキュンキュンのファンの方も聞くの久しぶりだと思うんですけれども、いやまあね、年々ね声は低くなっていきますよ、女性ですけれどもでもちょっと全力でちょっと久しぶりにやらせていただきたいと思います。あのね、芦田愛菜だよ。似てる。腕は落ちておりませんでしたね、これは。ねえみんな。決して間違わないでください。これは、芦田愛菜ちゃんのモノマネをする八代優さんのモノマネです。八代優さんすみません。ごめんなさい。まあね、似ていると思った方はメッセージください。はい、最後に、まだありますか？最後に、何フェチですかって。あんまりね、考えたことないんですけど、そうだな、結構、男性の仕草とかでドキッてするところは、結構ね、男らしい顔してる人が、くしゃって笑った時の笑顔。笑顔がフェチってるな。笑顔だったり、あとは、香水の香りとかだと思うんですけど、爽やかな、香りを通った時に、ふーんって匂う、その香りが好きだったりしますね。ああ、匂いフェチってるな。あとは、筋肉。やっぱりね、私も鍛えてきて趣味化つつあるんですけど、筋トレね。それからかわかんないですけど、男性の筋肉を見るようになってきましたね。上腕二頭筋とか超大好きです。みんな上腕二頭筋鍛えて。ねえ、その上腕二頭筋があれば抱かれてもいいって感じ。これピーから大丈夫？マネージャー NG 大丈夫ですか？ギリギリマシンガントークしていくよ。こんなフェチとか話したことないから恥ずかしい恥ずかしい。はい、ということで、いかがでしたか？皆さん私にね、たくさんキュンキュンしてくれましたかね？ぜひぜひ私について気になることがあればメッセージ送ってくださいね。それでは本日最後の曲お届けしましょう。バラードで、そしてしっとり聴いていただく曲となっております。それでは聴いてください。キュンキュンで羽。小さな光を見つけて抱いた大きな夢、心を一つに成し遂げ
ってお送りしてきました名もなきラジオ、ネームレスラジオ、略してネームラジ第1部、そろそろエンディングのお時間です。早いなね、今日1回目の放送ということで、スタートばっかりしたばかりなんですけれども、ね、山岡ゆかパーソナリティとしてのネームラジなんですけれども、皆さん私のゆかちんのことね、たくさん知っていただけましたか？ありがとうございます。あと詳しくはね、すべてメール、メッセージなどでお待ちしておりますので、たくさん送ってください。あっという間すぎてすごい楽しいな、これからもね、よろしくお願いします。まあ、来週ね、早速来週もあるんですけれども、来週からはいろいろなコーナーが始まるみたいですよ。皆さんお楽しみに。ネムラジではあなたからのメッセージをいつでもお待ちしております。メールアドレスはstar@fm-fukuoka.jp star@fm-fukuoka.jp です。さらにツイッターのリプライ、ダイレクトメッセージでもメッセージを受け付けております。アカウント名は star_fm-fukuoka star_fm-fukuokaです。ぜひチェックしてくださいね。またネムラジについてツイッターでつぶやく際はハッシュタグネムラジをつけてツイートしてください。今日の感想などどんどんつぶやいてくださいね。私もつぶやこう。水曜深夜にお届けする名もなきラジオ、ネームレスラジオ、略してネムラジ。この後はネムラジ第2部をお届けしますよ。お楽しみに。第1部のお相手はキュンキュン山岡ゆかでした。また来週、バイチャ。